遥かカナダの宇宙から見下ろす地球。その姿はまさに奇跡の星と呼ぶにふさわしい。深い青色の海は地球に豊かな生命をもたらし、純白の雲は大気の流れを映し出している。この酸素に満ちた大気こそが、私たち人類を含め、すべての生物を今まで生かし続けてきました。しかし、もしその酸素が突然失われたらどうなるでしょうか。青く輝いていた大気の層が一瞬で姿を消し、地球は暗く不気味な姿へと変貌を遂げます。かつて生命を守ってきた大気が消え去った地球は、もはや青い惑星ではなく死の星と化していきます。真っ先に影響を受けるのは広大な海です。酸素を失った水は急速に変質し、表面は泡立ち、異様な光景を生み出します。そこはもはや魚が泳ぐ生命の源ではなく、窒息した海の墓場と化しています。酸素がなくなれば火も存在できません。街灯の光、家庭のろうそく、そしてキャンプの炎まで一瞬で消え去ってしまいます。人類が文明を築く上で欠かせなかった炎の存在は、この瞬間に完全に奪われます。空もまた急激に変化していきます。雲は黒く濁り、光を失った大気は重苦しい影を地上に落とします。かつて澄み渡っていた空は、もはや生命の輝きを映し出すことはありません。大気中の酸素を燃料として飛ぶ飛行機も、当然のように飛べなくなります。エンジンは停止し、機体は無数の点となって地表へと落下していきます。その光景は人類の科学文明が酸素に依存してきた証明でもあります。そして、都市の中心部、高層ビル群は一斉に停電し、夜景は闇に飲み込まれていきます。人々は息を切らし、混乱し、街は叫び声と足音だけが響く混沌の世界へと変わっていきます。水の中に生きる魚たちも例外ではありません。酸素を失った水では呼吸ができず、無数の魚が水面に浮かび上がり、命を落としていきます。かつて海の中を自由に泳いでいた彼らは、静かな死の商人となります。地上に生きる人間にとっても、酸素は生きるために欠かせないものです。その酸素が消えた瞬間、人々は呼吸困難に陥り、次々とその場に倒れていきます。街は混乱し、叫び声と沈黙が交差する異様な空間へと変わっていきます。酸素を生み出していた森も、酸素が循環しなければ命を保てません。青々と茂っていた木々は一瞬にして茶色く変色し、葉は落ち、枯れ果てていきます。数千年かけて育った森も、酸素が消えれば、わずか数分で命を失ってしまいます。広大なサバンナで生きる野生動物も同じです。力強く駆け回っていた群れも呼吸ができずに地面へと崩れ落ちます。森や草原、そして山岳に至るまで、すべての生物は酸素の消失に逆らうことはできません。文明社会は一瞬でその機能を失います。道路の車はすべて停止し、信号も点灯しなくなり、街は異様な静けさに包み込まれます。普段は賑わいを見せていた都市の光景が、まるで時が止まったかのように凍りついてしまいます。産業を支えてきた工場も完全に沈黙します。酸素を燃焼に使用できないため、機械は動かず、煙突から煙が立ち上がることもありません。人類の生産活動は完全に停止し、文明は静まり返ります。そして、時間が経つにつれて、都市そのものが崩壊していきます。高層ビルは老朽化し、道路はひび割れ、文明の象徴であった街は廃墟と化していきます。人類の痕跡だけが静かにそこに残るのです。しかし、元々の地球は全く違う姿でした。青く輝く海、緑豊かな大地、そして純白の雲。酸素に満ちた星は生命にとってかけがえのない楽園だったのです。片側には酸素に包まれた美しい地球、もう片方側には酸素を失い荒廃した死の惑星。その対比は私たちがどれほど酸素に依存して生きているかを鮮明に映し出しています。